評やった、はい、まあ、ステンカラーと違って今回は、はい、だいぶ色っぽい、はい、コートを紹介したいなと思います。トレンチコート、トレンチコート来ました、ね、見えますかね、これ見えます？見えます、もちろん見えます。で、うちのこのコートの特徴ちょっと教えてもらっていいですか。特徴、エポーレットを省いてます。うん、ベルトの金具、こういうティーカンフットだよね、はい、省いてます。はい、で、やっぱりうちらしいハンドステッチ入ってます、入れてます。このあたりで、まあ他のトレンチとは、まあ、全く見え方変わってくるようなものになってますんで、うん、ですよね。非常に非常にいいです。で、まだこの生地コットンのこの厚みもすごいいいですね。めちゃくちゃこの厚みありますよね、この生地、うん、やっぱり10年選手だと思います。やっぱり正直その10年間来て雨風にさらされて、はい、あのちょっと腐れた時がすごいやっぱ味が踏んちゃうかなと。コットンの醍醐味ってやっぱりちょっとこう当たりが出てきたりした時のこの表情、そうですね、この際のステッチのこの部分ね、こういうやった時は、そうなんです、最高やと思います。非常にいい味出てきますんで、間違いないと思います。モデルもいいんですけど、この生地ももう最高ですよね。最高です。あともう一つ、もう一つ、はい、紹介したいのがこちら、こちらの生地、こちらも綿100ではあります、うん、また違うね、なんかニュアンスは。もうタッチがまた、まあ結構こと、まあ、ほとんど異なりますね、これはかなり。ね、はい、でも、なんか違うよね。はい、そうですね。これはもう軍、はい、英国なんかの軍が、もう採用しているコットン生地になります。うん、あ、それはやっぱりあれ、某？某です。某。某生地メーカーの、はい、生地屋さんの。エベレストも行ったという。そうです、エベレストにも、ね、登頂したという、登頂した生地ですし、軍で活躍している生地、ね、これをトレンチにまあ入れて、まあ、この色もいいですし、この質感というところも綿100で、綿100なんですけども、これともまた全然違うんで、そうやね、はい、張り感もあるし、はい、まあ、薄いけどパンパンに張ってるんですね。パンパンに張ってます。まあ、このあたりステンカラーラインナップございますので、はいはい、まあ、ぜひとも店頭でお試しください。ください。よろしくお願いします。お願いします。